皆さんこんにちは。カラスの古食グルメシリーズ43、ミルククリームクレープです。今回は最初にロールケーキの大きいものを揚げてどのように持っていくか見ようと思いましたが、ロールケーキの大きいのは全部カットしてありまして、小さくなってしまいます。それで大きいサイズの似たようなものを選びましたら、クレープがありました。鳥、カラス、スズメ、雑食性のものはやはりこういう甘いものとかクリームが好きなような気がします。スズメもだいぶ好物ではないかと思います。
やはり甘いものが好きなようで、最後は全部持っていきました。今少し残っているのを食べています。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。